チーム力が試される1試合になるのかなと思いますね、はい、ただ佐野が今日の F マリノス相手にどういうパフォーマンスを見せてくれるかちょっと楽しみではいたんですけどね。ここから左サイドに展開、安西へ鈴木優馬が少しもらいに行く動きを見せますが、ここはクロスを入れていく、そしてチルンのヘッド、フラッグは上がっていません、オフサイドはありませんでした。ナイスセーブです一森。そうですね、一瞬オフサイドのポジションかなと思いましたけどね、出ているようには見えましたけど ね、まあ、したね、まあゴールしていた、そして前からプレッシャーかけたいということだと思いますね。藤井に入っています、菅本も高い位置ですが止まりました。さあ藤井が持っていく、藤井から中へのボール、ボレー、土井のシュートは枠の右でした。ディゼルマーまたいで、そして長戸からのこのボール、ゴールに向かっていくようなボールになる、コーナーキックです。まあ、ちょっとねクロスが入ってくると思って右足前に出ましたけど、はい、その後落ち着いて、ね、そして松原からマイナスのボールでまた木田、木田から西村だ、西村縦、アンデルソンのベストのワンツー、やっこにこぼれている、エウベルのシュートですけどもなんとか耐えました。ちょっとわかりません、ね、はい、これは先ほど改めてエウベルのシュートシーンです。これよく足出しましたね。そうですね、左足で止めて右足でね今逃げましたけど、はい、見事なあのカバリングでしたね。正直ね相手にどんどん前にプレッシャーを受けたシーンがありましたけど、ちょっとこの立ち上がり、この立ち上がりちょっとそういうものを受けてますよね。ウェーブル早いタイミングに入れていきます。さあ松原が上がってきた、松原シュートだー、きたー、ワンチャンスものにしました横浜 F マリノス。松原の右足炸裂、叫びます松原健、横浜 F マリノス先制です。すごいシュートですね。でしたね、一振りでしたね。前からプレッシャーいった、そこでまあ上田が引っ張り出されたところですよね。そういうところで少しスペースができた、水間が中に入ったことによってですねできたスペースにうまく松原が出てきて、少しアウトサイドかかってるんですかね、しっかりとインステップに当たってますね。もうゴールに吸い込まれるようなシュートですけど、あれだけね長い距離走ってきてしっかりボール、渡辺から右サイドに展開をしていきます。ザッキだから中へのボールだー、クリアをしようとした常本でしたけれども、ゴールの中にボールが吸い込まれました。ただすぐに立ち上がれというようなそんな早川チームメイト、追加点が F マリノスに入ります。ちょっと変わって入ってきた右サイドの井上ですよね、そこは使いませんでしたけれども、キーパーとディフェンスの間にボールが入ってきましたからね、はい、多分コーナーに逃げるような選択肢だったと思いますけど、ちょっと厚く当たってしまいましたね。まあ、非常に難しい対応ですね、自分のゴールのに向かっての対応ですし、そこにしっかりと木田がボールを入れたっていうことはねこのゴールに繋がったと思いますけど、鹿島としては追い上げと渡辺浩太に対して荒木の守備、そして中村から右サイドの展開、松村へ、アルトゥル海域も今中にいます。ややファーリー鈴木優馬、松村仕掛ける、角田がついていく、クロス流れていってきた、鈴木優馬1点返します、鹿島アントラーズ。松村仕掛けてのクロス、鈴木優馬決めました。さあ1点差です。クロスですね、ここちょっと攻守の入れ替えがちょっと何回かつながっあったんですよね。その中でちょっとスペース生まれましたから、そこをやっぱり松村がうまく縦に抜け出して、まあ、鈴木優馬もディフェンスの背後ですね、うまくポジション取って松村の後ろから入ってきましたよね。あと合わせるだけでしたけど、まあ仕掛けから縦に行ってのクロスっていうのは、そして安西が高く上げたボール、ちょっと距離は出ない、あここはディエゴ・ピカのファールを取っています。フリーキック F マリノスです。あ、前に出た、退場ですね。ディエゴ・ピカは2枚目のイエローで、そして退場になります。ディエゴ・ピカ2位でもらってましたけれども、このプレーで2枚目のイエローになります。
そしてここで長い笛が吹かれました。横浜 F マリノス逃げ切りました。